おうおうおう横浜ベイスターズ。皆さんいかがお過ごしでしょうか。こちらです。今日はですね、横浜スタジアムに来ておりますね。まあ、今日はちょっとね、見ての通りスーティーなんですけども、この後夜ちょっと友人の結婚式がそこであるんで、すぐそこであるんで、今日はねチケット余ってるってことでいただき物があったんで、友人と一緒に見に来ました。16時までがタイムリミットなんでね、16時までにね、試合終わってほしいんですけれども、まあ、下柳じゃないんで大丈夫だと思うんですけどもね。はい、ということで、早速球場行ってみました。はい、というわけでまずは降り立ったのはこちら JR 京浜東北線の関内駅ですね。関内って書いて関内っていうんですけどね、まあ横浜ファンとか関東の人はわりかしこの読み方できるんですけれども、案外難読駅というふうに言われてますよね。まあ、そんな関内駅なんですけど、隣がね、桜木町駅、皆さんご存知の港未来の駅なんですけど、まあ、昔はねこんなのなかったんですけど、すごいなんかね、こうコンコースもベイスターズカラーに染まっていて、まあ、この変化もなかなか驚きでしたね。私の当時はまあ汚い、こんなねベイスターズカラーでもなかったし、普通の駅だったんですけれども、なかなかこうベイスターズカラーに染まっていて、盛り上がりを一層際立てるような演出になっていました。ね、DNA になってからなかなかねこういうところ、いろんな企業との、まあ、タッグであったりとか、まあ、地域密着っていうところに力を入れてるなっていうふうに非常に感じておりますけれども、ね。まあ、着いたのが試合ちょうど1時間前ぐらい、14時スタートでだいたい13時過ぎぐらいですかね、関内駅着いたんですけども、すでにね見に来てる方々でいっぱいでした。でこれもびっくりしたんですけども、私がよく行ってる頃はね、ハマスタだと、まあ、5対5か下手したら阪神ファンの方が多いぐらいの時代だったんですけども、見ての通りね、今はもうベイスターズファンの方が多いぐらいで、なんか初めてアウェーの気分を味わったというか、まあ、ベイスターズファンもすごいですしね、 DeNA のやっぱり地道な努力でこういう風にね盛り上がりを見せてるし、まあ、すごいなっていう風に純粋に感じましたね。老若男女非常に愛されてる、球団ですね。でこの出て、はい、これ見てください。これ関内駅の表記が青になってベイブルーになってるのと同時に、このねベイスターズのこのねヘルメットの形をしたオブジェクトまでついてて、もう本当にねハマスタ最寄り駅らしい、駅になってましたね。これもこれですごいですよね。で昔はねここ降りたところ、このちょうど木が生えてるあたりに屋台があって、焼きそばだったりたこ焼きだったり、なんかお祭りのね縁日っぽいちょろっとこう出てて、まあね行く前にちょっと買ったりとかしたりしてたんですけれども、そんなものもなくなっちゃってましたね。まあ非常にこう昭和球場の演出だったような気がするんですけど、それもなくなって綺麗になっちゃってね。でこの左側囲いがあるんですけども、これが昔の横浜市役所のところかな。これ何に変わるのかな、なんか発表されてた気がするんですけど、ごめんなさい忘れちゃいました。ベイスターズ絡みもなんかちょっと入ってたような気がするんですけどね。まあこれも今変わって、でこう駅を右に曲がって出てくと、こ交差点のところに見えてきました横浜スタジアムね。ここはもう昔からね定番といいますか、もう球場着いたなって思わせてくれるような、まあ、交差点ですよね。ただびっくりしたのがさ、このウィングシートができた影響で、もう昔の横浜球場のさらにその周りにこの建物ができちゃってるんですよ。だからこんな立派じゃなかった、もういかにもねベースボールパークというか立派ですよね。こんなんなかったのに、昔はねここ何もなくて、そのまま正面にね剣道場っていうんですか、一番下のところに今もあんのかな、剣道場があって、もう子供がこう普通に習い事していく、そんな程度の場所だったんですけどね、こんな立派なもうベースボールパーク、ワクワクするようなねこの建物が建っちゃうね。でね、まあやはり人気カードといいますか、もう土曜日ということもあって当日券は完売、何もありませんでした。
でびっくりしたのがね、もうこの先の日程も結構埋まっちゃってるんですよね。ちなみに7月27だっけ、読売戦のチケットはもう私当日この日だった、発売開始だったんですけど抑えましたので、今度はライトスタンドも本当に応援団の近くで見れるんで、まあ、その時もまたこの動画ね上げられたらと思います。さあ先ほどのあの立派な建物の下のところをこう、ね、コンコースっていうんですかね、歩いていくのもね、で組み合わせのゴーゲームみたいなこの曲ね流れして、もういかにもねワクワクするような本当に優しい球場になっちゃいましたね。もう外を囲う空中歩道っていうんですか、もうできちゃってるし、一番は下がね昔はもう砂利と泥だったんですよ。それがもう全部綺麗に舗装されててね、昔外野自由席がある時代なんかはこの泥と砂利のところにブルーシート入って前の日からね列並んで、応援団なんかも自由席使ってたんで一番前取ってたんですよ。で結構常連さんとねみんなで協力し合って一番前はこうみんなでこう、ね、取るっていうことをやったりはしてました。これはレフトスタンド側の、チケットを見せて入った中のところですね。まあ、この辺り面影残ってました。ただね、このベイストアっていうね、ベイスターブショップ、こんな大きいのがあって、で、これが今、ね、レフトスタンドから奥の方、ライトスタンドの方に向かって、ちょうど今、右側にバックスクリーンがあるのかな、のとこなんですけども、こうやってね、出店がすごい出ちゃって、キッチンカー？すごいっすよね。人通りもすごいし、なんかもう、フェスティフみたいな感じっていうんですか？ここも全部昔は要は砂利だった。わけなんです。ちょうど今この右に見えるなんかカフェみたいなところがベイスターズ友の会の昔の入り口があったところだったかな確か、ね、それも今もう様変わりしたんで、こんなおしゃれにねこんなイケイケなボールパークになっちゃって素晴らしいですよね。 DeNA 本当に TBS から DeNA になってよかったな思う反面、なんかちょっとあのガラガラのね、あのオレンジの座席がこう、ね、剥げまくってるとか見えまくってる、あのガラガラのね、ハマスタも好きだったんですけどね、ね、これが今あのライトスタンドのところ、ベイスターズでいっぱいでございます。で、これがまあいわゆる横浜公園なんていうかな。昔なんかこの辺りも人いなくてガラガラで薄暗くって、なんていうんだろうな、もう、暗いような場所だったのがこんな今イベントやれるようなステージまであったりとかね、すごいですよね本当に。ワクワクしちゃいましたよ私、これもうテンション上がりまくっちゃって。でこれがディアナ、何でしたっけ、ディアナ、ベイスターズチアのジュニアの方の子供たちもたくさん踊ってましたね。なんかいろんなところでスクールやってるみたいで、まあね、男の子は野球選手に憧れを持って、女の子はこういうチアガールに憧れを持ってみたいなね、子供たちの次世代も育てていこうっていうそういう取り組みとかね、地域密着素晴らしいですよね。さあというわけでプライムさんと合流してチケットを受け取って入っていくんですけれども、こっからが今もう入り口になっちゃってるのね。昔ここただの、外遊できる普通の外のね、あれだったんですけど、まあ、いただきもんのチケットって話だったんですけれども、なんと、シーズンシートというわけで、ちなみに今日一緒に来てる友人というのはですね、2003年19動画の時に字幕を作ってくれた文字職人のプライムさん、ごめんなさい、現場で撮ってるあの音声が非常に悪いですけど、マイクの音質が悪くて、そう、あの2003年の19動画作った時に字幕作ってくれたプライムくん、あの高校時代からの高校野球部一緒、中学高校野球部一緒で、そうでプライムくんはまあ中学からの野球部の同じ部と友達なんですけども、まあ、俺が巻き込んで阪神ファンにしちゃいましたね、完全に。今じゃあ俺より多分球場行ってるし多いんじゃないですかね。ちなみに彼の動画も結構阪神の球場系の動画上げてるんで、概要欄に貼っときますね、フォローして見ていただければと思います。よろしくお願いします。概要欄に貼っときますね、はい、というわけで
プレミアムなシーズンシート、入り口でございますね。あ、この辺りはね、あんまり変わってない、この感じがね。この鉄の坂、安心しました、正直。昔この辺りでなんか二次会っていうかね、勝手にやってたよね。そこでバカ騒ぎしてました、はい、試合終わって。いや懐かしいね。でも内野陣はこっちだったからね。だから自分が、常連時代はここで、ここのとこね、このとこに昔内野自由の列があって、ね、一番前からね、シート張ってたよね、よくね、一緒に。あ、24。今日何番ゲート全然違う。一回そっち方面に歩きたくなって、これは何でしょうかね、修正なんでしょうかね。あ、24ゲートね、フォーフォー。あ、そうか。なんか、檜山と一緒でとか言ってたね。プライムさん、ちなみに檜山の大ファンでした、昔。おでね、この奥のところに、みかん氷を売ってるんですよね。あ、そんなの買わなかったね。コンビニでね、お茶パック買って、それだけで楽しんでる。感じないから。13、逆やね。じゃ今日の方に行きましょう、今日の方。あ、中も見えております。中も見えております。めっちゃ嬉しかったのがこれこの黄色のメガホン、今なんか前甲子園とか行った時にもう売ってなくて、今多分ほとんど売ってない状態。昔はこればっかり。そうそうそう、これとあとなんか黒にシールとかね、そういうの、うん、ばっかだったけど、てか今みんな阪神ファンどうなの、球場では大きいメガホン使ってる人いる、外野とか内野とか。あー、なるほど。遅い。そうね。やっぱ荷物になるから。でも昔はね、ユニフォーム着て電車乗ってメガホンね下げてって。いやだからそれが阪神の。ちなみにモッチャンネルの動画に関しましては、大きいメガホンで甲高い音、トントントンってメガホンらしいメガホンの音を出すのになるべくこだわってます。はい。ビールを飲みたいです。はい、どうも。そうなんかね、推奨？なんかスマートな時代やからスマートにこだわってるから、なんか皆さんもうそっちの方が需要があったかなって思ったり。14 13 13 13ゲート見るよ。はいはい、ベイダイヤモンドシール。あ、本当にこれ真後ろだよ、ね、この辺りなんかビップの入り口とはこの辺りだよね。そこのベイダイヤモンドシール、ここから関係者席とかあったりして、こうモッチャンネルさん遊ばなくて、あ、大丈夫です。あー、すごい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 。早く席座って、早く席買おう。13。あー、ここね、昔2002年とかかなのファン感謝祭来た時に。ここの食堂でサイン会やってて、森中っていう投手がおるんだけど、森中しちゃった、応援歌の人なんだけども、それのサインをもらえた。え、待って、ここ、あ、えぐいですか、これ。ちょっとプライムさんに、席を、誘導してもらおうと思ってます。あ、すごい、うん、ね、席がこれより上か下かで質が変わるんですよ。この硬いのがこっちのこの見て、この革張りっぽい。え、まさかの革張り。新しいの調べたら、うん、引き直してあれになって、多分ね、5回
麺、昔麺だったけど今ねテトロンなの軽いやつ、なんかテカテカしてた気がする。近くさあ1回の表始球式、こっちで素振りをしているのが、あ、もうね、岡田さん、岡田さんと岡田さん、でここよベンチ、あ、岡田、おかしいなんで、はい、thank you.
かがですか、ここまでで。あ、顔出し、あ、じゃあ、モザイクかけます。いや、大丈夫です。あ、大丈夫ですか。髪の毛がかっこない。すいません、試合内容覚えてないし、動画もほぼ撮ってません。なぜならば、楽しんでます、普通に。挙句の果てにはもうベロンベロンです。こんな点が入るとなるの。現在4回、3回裏、4回表で、現在スコア9対2。9対2。近本がまず満塁ホームランを打ってるってことに気づいてませんでした。ホームラン打ったなぐらいだったら、あのね、一つ言っていい、さっきも話したけどね、あのなんで、あれ誰だっけ、近本の時だっけ、近本の時とピッチャーの伊藤さんの時の、あ、そう、あのずっとチャンステーマはワッショイワッショイをずっとやってたのに、ピッチャーになった瞬間にコール応援に切り替えてやめて、で、まあ、そこのところ言うと満塁からあわよくばホームゲッツーになりかけたよね、木浪と。だ、なんでそこでチャンテを切ったのかっていうところがおかしいし、普通にチャンテ続けなきゃいけないし、ここは関東の応援団はピッチャーのところは大体そのなんか応援歌あんまやらないっていう風潮がもともとあって、ピッチャーだから打撃に期待しちゃいかんっていうなんか風潮があって、多分そこで切ったと思うんですけど、それってただのなんていうの、あの型にはまったことしかできないだと思っていて、いや、なんで止めたんだろうっていうのが一点と、あれ近本の時応援歌一回切ってコール挟んでもう一回応援歌切った。ああ、そう、ああ、行きたい俺も、ゴミ箱そこ。近本の時も結果としては満塁ホームランを打ったけれども、一回応援歌入って、で一回切ったのよね、で一回コール、レッツゴーコールかなって言った。で、もうでその後になぜかもう一回応援歌入るっていう、その応援歌を止める意味って結局トランペットの休養であったりとか何かしら意図があって止める、まあ大体 4,5 回ぐらい応援歌吹いて止めるのがデフォルトだと思うけど、なんでそこ、まあそのデフォルト通りのことしかできなかった。まあそこの場面はオフェオフェなんだから応援歌そのまま流しとけばいいのに、なんで一回コールを入れて、しかもまたもう一回入り直すんで、その謎プレー、休憩でもないし何でもないし、近本さんの打撃に助けられたけれども、あの回のコールリーダーに関してははっきり言ってるっていうのが、正直なところなので、今4号だけど、ハマスタのこのね中をちょっと歩きたくて一緒に歩いてます。はい、なんか食べたいもんある、はい、はい、結婚式そう、この後け、あの結婚式なんで、まだ飯死ぬほど食うんで、正直言うてね、まあ、お散歩してるだけっちゅう感じですよ。あ、え、これって今外出れんの？一応出れるよ、ここは。え、嘘、だってここ前コンコースでしょ、もともと。あらま、ここは出るよ。ここはってどういうこと？あの、さっき入ったゲートより向こうは出れない。昔ここ、え、マジで、え、じゃあ、あっち行けんの？行ってみよう。え、あわよくばあれ、なんだっけ、ウィングとか見れるの？入れるの？いや、ウィングはね、いや、まあ、見れるかな、どうだろう。チケットページなければ見れるけど、まあ、そこそこのエレベーターで上がる。あ、そっか。別に縛られてなきゃ行けるわけだからね。行ってもいいってことだからね。行ってみよう。レッツゴーコール。行ったところでか。いえいえ。入れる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 、あったっか、はー、すごい、そうね、え、すごい、景色めっちゃ懐かしいよ、すごい、
あたりはいらんね。もう言う、あ、でもこれあれじゃない、この元祖とか横浜限定とか多分虎が命とか多分あればなんだけど、あ、でも今これが虎が命の代わりなのかな、勝っても負けても虎命だ。これ横浜のあれよね、タイガースショップ、あ、ほらほら、勝っても負けても虎命だもんな。だこれ横浜のベイ、あれか、タイガースショップがまんま来てる感じだね。結構濃いね、ここ。はあ、あれね、最近のユニフォーム買う買う言って買ってないんですよ、結局。あったら買うわ。そしてなぜか、なぜか村上のリストバンドが大量に売ってる。なるほどね。まあでも、もうね、決まってるんで買いましょう。さっき紹介したあの珍しい、あの旧型輸入 メガホン、旧型メガホンを買います、今から。ちょ、見て、値段据え置いて700円のままです。あざす、これいいっすか、お願いします。懐かしい、いや懐かしいね、これ。あ、これ横か。え、これ懐かしい、このシールが懐かしい、どちらかっていうでしょ。だってよかったよ、俺もう嬉しい。このやっぱ黄色のね、このでかいメガホンを叩いて阪神ファンなんぼだと思うんで、めちゃくちゃ嬉しい。あ、待って、待たない。ちょっと後でこれ動画撮れたら、とにかく渡来の絵がね、結構動画にしたりしてるじゃないですか。だから好きなんですよ。後でまたこれ単独で動画撮れたら。やっぱりあれですか、絶滅危惧種なんですか、あの球場に行かれるプライドさん的に。あんまり見ないです。え、たまにあるのはどこ。覚えてない。なんかよくグッズのコーナーとかドームとか神宮とかで見てると、あ、なんかでかいやつなくなったのかなって。あ、そもそもでかいのすら売ってない。へえ。球場で全部見回したらあんのかもしれない。だ最近売ってるのも、あの、なんつうの、この白か黒のやつに無地に、なんつうの、プラスチックの、あのペットボトルのボトルの、あのなんか巻いてあるやつみたいに、ああいう風にやってるだけのやつだから、こういうなんつうの、もう作ってる段階からこう色が入ってるのはない、見ないから。でましてはこのね、ちょっと古臭いというか、昔はもう標準装備だった、これがもうないと思う。だからメルカリで正直ね探してた、これ。この柄を、そう、この黄色に黒の、この縦線が入ってる、縦縞が入ってるのをぶっちゃけ探してた、メルカリで。欲しくて。で、え、あれよね、やっぱりこう左右2個持つときに、左右それぞれ違うデザインのを持つじゃない。それはまあ定番として、なんでこれ2個買ったかっていうと、1個は保存用と1個は使う用。オタクです。オタクですね、はい。CD とかみたいな、ね、ノリで2個買いました。もう我慢できなかったです。嬉しくすぎて。じゃあチケット提示しないといけないんで止まります。久しぶりに食べるみかん氷はどうする。夏近いけど。でもどうすか、筒香の応援歌の感想。いやでも思ったこと言っていい、味薄くなった気がする。まあ、氷に味ないからね。いや昔は思ってたよかった気がする。こんなもんかな。そんなもんじゃない。やっぱ過去って美化されるじゃん。でも
値段500円で据え置いてるんだよね。まあ、それはいいと思うんですけど、どんなんだったの？あんま感動がない。筒香の応援歌、筒香の応援歌はもう俺が現役やめて球場にも来てない時に曲だから。そんなことない。あったの？ギリギリあったんじゃない？いや、ないから。やっぱ俺らの時代ってどちらかっていうと村田、内川、吉川、吉村の時代じゃない、うん。だからあんまりなんか筒香に思い入れなくて、むしろこっちはこっちこっちこれ、はい、これここは違うけど、おーとーこやがましおーとーこーならーよこれね、村田俊一鍛えたそのパワーみたいだからね。そう、そうこれじゃない。そうでも歴代横浜4番メドレーやった時に、うん、このメロデーも好きになったから悪くない、うん。誰か抜けてますよって言われてたよ。グリエル、グリエルか、グリエル抜けてます。そういえばグリエル4番だったっけなと思ったけど、ぶっちゃけごめんなさい、知らないその時代。でもあったっけ？いや、わかんないな。まあでもグリエルも全然あったよね。なんかあったんじゃない？キューバかなんかの。あー、やるな、マキ。今9対3で5回裏で、もう試合開始2時間経ってるんですけど、別に普段ね、あと予定がなくてこれ終わってから飲み行こうよって言ったら楽しいんだけど、今日この後、ね、結婚式控えてるんで。そうだね、正直ね困るよね、このノリでやられてもね。まあそうね、あと入れて1時間だからね、うん。1時間無理でしょ、4時45分ぐらいで出ないけどね。タクシーで移動するに、もうさすが捕まれば、さすがプライムさんは。いやいや不合です、ね、いやいや突破、正直も決まってるからさ、もう余計な支援行為しないと欲しい。だから早く阪神も3本でいいし、横浜も3本でいいから、これは試合が終わるところに関わりたいから、もういい、早く終わってほしいのに。でも熱くの人たちを聞けるのはちょっと欲しい。そうだね、いい歌だから、はい。まあ無冠チャンスゼロ、これもディズニーメロディーでやらせてもらってるので、ぜひディズニーメロディーもこの辺りにリンク貼っとく、はい、概要欄から飛んでください、はい、チャンスゼロやってるんで、よろしくお願いします。みかん料理は昔ながら、はい、あ、変わらずの味で、あれあのこれまでさせていただいてください、はい、
どう懐かしいっすね。昔、ありきたりのことしか言わない。俺らが一生懸命応援してた頃は、思いっきり叩いてるとメガホンがこういう風に変形してきて、で、ここが割れてくる。そうそうそう。だから場所を変えながら叩かないと丸を保てない、ね、壊れちゃう。そうね。あと、ここを叩いちゃダメなの。ここ叩くと、あの、剥がれてくるからね。上の方が、ね、いいよ、ここ。え、ウーロン、俺、大体この辺り目指してる。この辺りじゃ含めて。この辺だって。ここだと割れないだって。だから、そのために回しながら振るの。あー、なるほどね。なんかね、叩きながらちょっとずつ回すの。はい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 。もうなんかね、買って初日でシール剥がるっすよ。はい、で、いらなくなったら、あわよくば、グランドに投げるみたいな。割れ始めたらメガホン投げる、もうあの捨てる準備して、割れると音がガサガサなの。そう、あの嫌なんですね。で、あの覚えてる、種田の時用に深いもしねえのに10個も20個もメガホン持ってきてめっちゃ高いタワー作ってやつ。あれ危なかった、あれ危ないよね、今思うとね。懐かしいよ。で、あー、はい、そんなこと言ってる間に佐藤さん阪神です。この元応援団のメリットとしては、ここに座っててもここを見るだけで、あの次何の応援団かすぐ分かる。これこれこれ、はい、応援団入ります。ピーピーピーってやってるでしょね。え、何の応援かっていうのをやってる。あのコールリーダー、リーダーね、ここを見ればわかる。今指一本立てる、これレッツゴーレッツゴーコールね。次レッツゴーコール。あ、違うわ、もう終わってんじゃん、イニング。なんでレッツゴーコール、頑張れか。レッツゴーコール、レッツゴーコールで、こう頑張れか、こうなのよ、こう。だそれの違いで間違えました。はい、中指立てると地獄へ落ちるジャイアン。思いが通じたんそうだね。エビナがホームラン打って、筒子がホームラン打って、ところだちょうど同点と追いつかれて追い越されるところで逃げてきたんで、我々は負けてません。ドローで引き分けで今日の試合は終わります。ということでね、今後もこういう形式を取っていきたいと思います。よろしくお願いします。じゃあ、今日はありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。